ジョッキーだって大食いさせてあげたじゃないですか。じゃないから違うのよ。たまごさんが1000ポイント2広告くださいました。ありがとうございます。ねえ。大食いじゃなかったですけどね。いえ。大食いでしたって。いや、あれ見てくれたら。ショーが足引っ張ってんだから、まあ、そう。あれ見てくれたら、本当に、じゃライブでやってたわけだから、本当に食べてんの分かったでしょ。俺が本当に大食いだって分かったでしょ。でもハンバーガーの時だけは本当に不甲斐なかったいや俺食ってんだよ。いや記憶すり替えてるって。いや俺が一番食ってましたよね、ハンバーガー。まあハンバーガー、まあ7日は食べてたけど、ハンバーガーの時は本当に不甲斐なかった誰が誰がいやまあ俺もそうだし、全員ね。そのお前覚えてないのか。ハンバーガーの時確か5個ぐらいしか食えなかった。いや俺めっちゃ食ってたよ、もっと。いや7日7個。はいね、いやでも30分、20分30個ぐらい食わなきゃいけなくて7でしょ。7だったら俺はじゃああと時間あればいけたかもしれないでも7言ってた。確かに3人の中で一番食べてるけど、そうでしょ。そのノルマを達成してないから吠えるほどじゃない。いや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 、まず俺より食ってくないよって話だから、それって7言ってんだよ、7 20分で7じゃんっけ。ハンバーガー20分7だよね。俺確か3ですもん。3でしょ。お前ダメんだよ。3はひどい。お前がちゃんと食ってればな、米15個のやつか、そばなんだっけ15人前だっけとかもいけてたんだよ。俺だけだよ、7人前ぐらい食ってたからいけてたんだよ。米の時は俺一番いってるからね。え、違う、それも違うよ。米は俺とお前ほぼ一緒だったんだ。お前さっきから熱臓多いぞ。いや、ちょっとだけ米の時は多かった。いやいや、そんなことないんだ。お前が一番ダメだよ。そうですよね。体でかいだけ。体でかいだけ。